2022年5月から続けてまいりました TikTok、 まだまだ継続していきますけれども、今回名残寿司が登場いたします。ヒット数も多かったですね、YouTube でのヒット数も多いんですけれども、15、6年前に発表した、名残雪の替え歌が最後に登場します。その前にもうええやろ君、カレー編、おでん編、そして博多の塩シリーズ、さらに自転車1、2、そして可愛い女の子2人組モフモフモーさんとのコラボの後に名残寿司をご覧ください。カレーライスを食べていたらご飯を先に食べてしまって、ルーが残ったのでご飯を入れたら、今度はご飯が残ってる、入れてルー残ってご飯入れてご飯残ってる、入れてルー残ってご飯入れてご飯残ってる、入れてご飯ルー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 、あーもうええやろ君。おでんのこんにゃく食べようと思って縦からつまんだらつるりと滑って、横からつまんだらまた滑って、斜めからつまんだらシールが飛んできて、縦からつまんでつるりと滑り、横からつまんでつるりと滑り、斜めからつまんでシールが飛んできて、縦横斜め縦横斜め縦横、あーもうええやろ君。博多の塩、裸の人、酒名古屋の味噌、バスコダガマ、ゴミ箱どこ、母方祖母、塩塩塩塩ばっかりかい。歯型の跡、何これ、チャチャチャの人、石焼美さん、ラララの人、大黒摩季さん、浅田の魔王、どこかの塩、どこのやねん、まさかの嘘、高田のババ、ヒロミとイオ、混ぜたの塩、誰や佐藤に塩混ぜたん。自転車で商店街走っていると、俺の真向かいからおばはんやってくる、おばはんも自転車に乗っている、俺と一直線上こっちに向かってる、このまま行ったらぶつかるな、けど俺が避けるな尺だし、おばはん右に避けるかな、けどちょっと左行かずもいとんな、こなしゃあない俺が右に避けてやろう、こらこらおばはん同じ方向に避けてどないすんねんな、ほんなら俺は左にこらこらおばはんまですんな、あーぶつかる、あらおばはん自転車降りた、自転車に乗って家に帰る、もうあと50メートルぐらいで家に着く、ここからはもうペダルは漕がないと自分で決める、漕がずに帰れたらいいことあると勝手に決める、だんだんスピード遅くなり、あと10メートル、8メートル、あと5メートル、3メートル、あーもう限界止まりそうだ、体を前後に揺らして、あともう2メートル、あーバランス崩した、今のはなしから、なななななな、なななな な, な、ファレラレミラ、ミファミラレ、何買うのか忘れたわ、博多の塩、ラララシファレ、ヒロミとイオ、理想のタイプ、道を歩くときは車道側を歩いてくれて、身長は175以上、胸板厚くて、日焼けした肌で笑うと白い歯が光って、車は趣味のいい左ハンドルで、そんな男から付き合ってほしいと言われるわけないやろボケ、カツオ風味の本出し、レミレファレドシシシ、カツオ風味のふんどし、明治ブルガリアヨーグルト、ラソファレミファソシラシラレ、明治ブルガリアヨーグイレ、7年の麻婆春雨、レレレシシララシラシレ、結膜炎がかゆくてもうダメ、寿司お待つ君の横で僕は値段を気にしてる、季節外れのブリが光ってる、
東京で食う寿司は銀座が最高ねと刺身盛り食べて君がつぶやく握り寿司をたらふく食べて同伴アフター蜜がされてる今ウニが来て君はヒラメも食ったボタンエビホッキホタテも食った